簡な計算問題を毎日認知症予防に効果的時間がある時のチャキチャキチャンネル。今日は何の日？計算問題の前に記憶問題に挑戦していただきます。以下に表示される3つの言葉を10秒で覚えてください。動画の最後で3つの言葉を問います。あなたの記憶力を試してみましょう。
算問題はお疲れ様でした。冒頭で覚えていただいた3つの言葉を10秒以内に答えてください。記憶力の限界に挑戦しましょう。正解はおまけクイズは間違い探しです。一つ違う漢字を見つけましょう。